寝る前に全身をストレッチ。ではそのまま膝を立てた座り方にしていきましょう。軽く背を伸ばしてお尻で歩く練習をしていきます。膝に手を添えて吸って吐きながら少し後ろ、つま先立ちからすねと床が平行になる状態でキープ。いけると思ったら両手を解放します。しんどいと思ったら足先をつけたままでいいので、お尻で歩こうとしましょう。実際に前後にお尻歩きをしていくような形でもいいです。余裕がある場合は足を浮かしたままでお尻で歩こうとします。膝がパカッと開かないようにある程度足元はつけるような形でお腹も締めましょう。さあ、では動きを止めてふっとリラックス。次はマットを横に使っていきましょう。この状態から足を右側に流していきます。流れた後に左回りにツイストをして息を吸って吐きながら後ろ見ていきましょう。体を揺らしたりしてもいいですし、腰が張るなと思ったら肘を地面につけたポジションに変えてしまってもいいです。股関節周りから骨盤、背骨にかけて体をねじっていき、全身の調整をします。では吸いながら体をセンター。次は足を反対の方に流して両手を右側、吸って伸び吐きながらひねる。きつければ肘つきです。同じく揺れてもいいので頑張らないこと。心地よく呼吸が流れていて、自分の体のねじっている感覚や多方向に伸びを感じられればいいです。では息を吸いながらセンター。続いて左の膝を曲げて右足を外側へと開いていきましょう。半分開脚したようなバランスになっています。伸ばしている足の方に手をかけるか、余裕があればピースフィンガーで足の親指をつかみます。息を吸って左手を高く上げ、吐きながら横へと倒れましょう。これも自分が心地いいと思うそんな感覚で体側を伸ばします。余裕があれば手を優しく回します。突っ張るなと思ったら肘を曲げて肩に手を添えるような形で回してもいいです。逆回転も同じく、指先をふわっとしながら体の隅々まで血流整えていきましょう。では一度頭の先で動きを止めた後、両手を下ろし伸ばしている足の方にお腹を向けていきます。息を吸って吐く息で前屈、揺らしたり少し角度を変えながらでもいいです。まだいけると思ったら左手を足の外側にかけ、右手もお尻の後ろ側、吸って吐きながら後ろ見ていきましょう。肩首リラックス。では息吸いながらセンターに戻っていきます。足を組み替えましょう。半分開脚の状態が作れたら、左手を足元、余裕があれば親指をつかみ、少し肩を右肩後ろに引いて、吸って高く手を上げ、吐きながら体側、伸びを感じます。余裕があれば手を優しく回しましょう。逆回転も同じく。同じくらい回ったところで動きを止め、吸って吐きながら伸びてる足に体を向けます。もう一度吸い、吐きながら倒れましょう。口元や喉元もふわっとさせておき、口の中から緩むことで肩、首も余分な緊張を取ります。まだいけると思ったら右手は足元、左手はお尻の方へ、吸って吐く息で振り返るようにねじっていきましょう。背骨への刺激を強めます。さあ、吸いながら体をセンターに戻し、吐いてリラックス。では続いて仰向けで寝転がっていきましょう。仰向けで寝た後に
足の幅、だいたい腰幅程度で、つま先が左右平行、膝の下にかかとがあるポジションです。背中もピタッと楽についていて、手のひらは地面の方へ。一息吐きましょう。次の吸う息でお尻の下をやや持ち上げ、お腹の前を一旦収縮させます。そこからさらに腰や背中も浮くように、もう一つお尻を上げていきましょう。もし膝周り、ピリッとした痛みなどを感じたら、足をもう一歩自分の体から離す位置に置き直して大丈夫です。自分にしっくりくる位置を見つけ、余裕があれば肩を内側に引き寄せて、胸が開く感覚。もう一つ足の付け根を前に見せるようにしましょう。膝がパカッと開かないように、足裏全体で押します。きつくなったらアップダウン繰り返してくださいね。余裕がある場合は、両手、お尻の下に当てて、つま先立ち。さらにと思ったら、右足を持ち上げて、斜め前、または空に向かって上げるポーズ。片足を行っている場合は、逆側も、前にスーッと伸ばしていくか、空に向かって上げるか、跳ね橋のポーズ。さあ、そこから、もう一度、両足ついた状態から背中の上から一つ一つ背骨を優しく下ろしていきましょう。お尻まで降りてきたら両足を上げます。膝が張って痛いなと思ったら膝を緩める形でもいいです。お腹の収縮を一旦作りたいので、両手頭の後ろで組み、ぐーっと上体を起こして上向きの杖のポーズから、下腹部あたりを鍛えましょう。3、2、1、一旦降りて、膝を少し曲げてもいいので、まだいける場合続けます。生理中であったりする場合は、お休みが推奨になります。では、お尻を持ち上げて、両手骨盤にセット。肘を引き寄せるようにして背中を立てます。首が弱い場合は、首の方に体重がかかりすぎていないかチェック。肘と、肩の方に、体重を分散させる背中立ちのポーズです。足をまっすぐに伸ばし、そして呼吸。体を逆転させることで、末端の血液のバランス、整えていきましょう。まだいける場合は、さらに膝を折り曲げて、足を頭の後ろ。手でサポートしてもいいですが、もう少しと思ったら両手を地面にしましょう。または両手を組むようにして、顎を引いておへそを見ます。月のポーズ。こちらのポーズも逆転ポーズになるので、生理中の時にはお休みが推奨です。呼吸だけは整えて、さあ、手を組んでる場合は両手を外し、背中の上の方から少しずつお尻を下ろしていきましょう。お腹をまたぐーっと締めて、腰がマットから離れないように、おへそを引き入れながら、ゆっくりゆっくり足を下ろしていきます。足まで降りたら、ふっと一息。ここから魚のポーズをしていきます。まず、苦手という方は、ファイティングポーズのように肘を曲げて、グーにし、脇締めて、肘でぐっと地面を押す姿勢で胸を開くだけでも効果はあります。または一旦膝を立てた状態の方が行いやすいという方もいます。この姿勢からさらにいける場合は、両手、背中の下にしまい込みましょう。上から見た時に腕が見えないくらい。そこから肘で地面を押して、後頭部のあたり、またはもう少しと思ったら頭頂部を地面につけましょう。魚のポーズ。視線は眉間のあたり、そして口元、喉元はふわっとさせておいて、力を入れずに自然と胸が開くようにします。頭頂部への刺激、そして胸の空間をよく開くように背骨の柔軟性を高めて、体のバランス改善につなげていきます。では、最後一呼吸。そこから頭をゆっくりと下ろして、背中から腕も外しましょう。少し揺れたりして、
背中がじわっと地面に沈み込む感覚、楽にします。お疲れ様でした。今日は短時間で全身がしっかりストレッチできるような内容の充実感のあるレッスンでした。足回り、股関節周りが伸びる感覚や姿勢を整えたい時に巻き肩などの姿勢が改善できるようなプログラムの構成になっています。ぜひ毎日の体のセルフメンテナンスに役立ててもらえると嬉しいです。今日の動画が役に立ったよということであれば、いいねボタンやコメントでぜひ教えてください。また、YouTube では短い動画を上げていますが、私は普段オンラインスクールでレッスンをしたり、体のワークショップや心のヨガ講話など、トータル的に心身をケアするようなスクールを運営しています。座学的な知識も得られて、そういったものがあると、より体に効果を感じることもできると思いますので、もう少し、充実した内容のレッスン、そして長時間のレッスンであったり、講座を勉強してみたいと思う方がいれば、ぜひこの動画の概要欄にオンラインスクールのリンクを貼り付けておきますので、チェックしてみてください。では、今日もありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。大丈夫です。もう一回いきます、ね。はい。おう。はい。ああ、すごい。え、回し物、私。え、本当にすごい。ちょっともう一回やってください。え、嘘ですか。本当。二倍か三倍ぐらいの力入れてるんです。え。いや、これ魔法にかかった気持ちになりません。すごいですよね。すごい。すごい。